西川龍馬さん最後の最後に広島ファンブロックしまくっててやばい、畜生すぎる。自分の人生選択に文句言ってくる奴らブロックしてもええやろ。悪いことしたわけでもないのに自分の進路にケチつけられたらしたくなるのもわかる。そりゃ早く離れたかったから。逆の立場だと運気せがましいたくさんの人とは早く離れたい。反感あった日によくやるなぁ。もし本当なら残念だわ。そんなん聞いたら西川ファンになるしかない。最高ムーブやん。される方が悪いやろ。最後の最後に一部のファンが畜生すぎたのでは。もし本当やとして、そのブロックされた赤たちが西川に対して不快なツイート、DM をしてた可能性もありやね。いや、最後の最後にファンが畜生だったってことだよね。選手に声が届くことをもっといい方に使ってあげられないものか。丸が受けた扱いを見てるだろうし、自分への誹謗中傷を見たくないのは一般的な感覚でしょう。これが本当ならすげえわ、西川。普段からめんどくさくて、いざ転職ってなったら捨て台詞生えてくるような前職のめんどくさい上司いたら切るやん。そういう感じよな。多分カープファンからよっぽどひどいこと言われまくったんやろな。完全に移籍前提だったもんな。本当に畜生なのはブロックされるに至ったファンどもの方かもしれないよ。トラウトくん、何があったか容易に想像できるのやばい。そりゃあ自分の決めた進路を邪魔する奴らのツイートなんて見たくないわな。クソリプもらっても面倒だし。別にこれはいいと思うんやけど、じゃあなんでたくさんやじってくれって言ったのかはわからん。おそらくファンが畜生行動してるとは思うが SNS 怖いなぁ。名前書かれたタオルをゴミ箱に捨てる画像見せられたらそらブロックとかしたくなる。西川がカープファンをブロックしまくってるって言われてるけど、その画像が1枚しか見つからん。西川龍馬くん広島ファン片っ端からブロックしてるわけじゃないでしょ。自分のことにケチつけるやつブロックしてるんちゃうの。西川龍馬、わざわざブロックするの謎すぎる。